殺しても大丈夫。トークとか映像殺しても。あ、大丈夫だと思う。全然大丈夫。30秒前へ。はい。早く近づいてくださいね。30秒前へ。10秒前へ。5秒前へ。前からます。小勢の丸ごと30分カッコカリさあ皆さんやってまいりました。平小勢の丸ごと30分カッコカリの時間がやってきたんですけども、イエーイ、始まりましたね。はい、さあ今回ね、番組初めて聞く方がほとんどだと思いますので、ちょっと自己紹介させてください。私、沖縄民謡ポップスを歌ってます平小勢と言います。うるま市出身で、沖縄県内外もちろん県外も活動してるんですけどもね、今回なぜ私が急遽30分番組をやることになったかと言いますとですね、実は合わせの東部海岸海浜公園祭りがあったんですね。そのイベントに参加をして抽選券があったんですよ。でそれ抽選したところ、この商品が当たったんですね。でこの商品の中になんと FM 小座30分放送無料番組のチケットが入ってたんです。でそれで私が当たっちゃって、本当ならね誰かにね譲るべきかなとかいろいろ考えたんですけども、なんと私ずずしもんですから、以前からちょっとラジオ番組チャレンジしてみたいなと思ってて、この機会にと思いましてFM 小座さんにご連絡を差し上げて、そしたらFM 小座さんが心よくいいですよやりましょうっていうことで本日の流れとなったんですね。なので今日ラジオ初チャレンジ30分丸ごと皆さんにお届けしたいと思いますけども、なんせ初の一人でのラジオ、もうすっごいドキドキ、まあ、ワクワク半分ドキドキ半分ではあるんですけども、まあね、手取り足取り皆さんスタッフの方にやっていただきながらお届けしたいなと思ってますので、皆さんぜひぜひ30分お付き合いよろしくお願いいたします。さあそれでは本日はですね、この番組ではメッセージを募集しております。メールアドレスはですね、761@fmkoza.jp、ファックスは 098-934-8653、 また FM 小座ではユーストリームで映像と音声を配信しております。 FM 小座のホームページから見ることができますので、そちらもお楽しみください。ツイッターの連動もしておりますので、たくさんツイートください。よろしくお願いします。皆さん見てますか？もうねカメラがね2つぐらい3つあるもんですから、どっちを見ていいのかなって思うんですけども、まあちょっと原稿を読みながら皆さんとちょっと画面を見ながらお届けしたいなと思ってますので、どんどんメッセージ待っております。そしてですね、メッセージをいただいた方から抽選で2名様になんと本日はですね、私平小勢の CD をプレゼントしたいと思います。ぜひぜひね皆さん、メッセージツイッターの方からでもよろしいですので、ぜひください。そして文面の中にプレゼント希望とぜひ書いてください。こちらからね発送したいと思いますので、ぜひぜひね、この番組内でもね音楽いくつかお届けしますけども、もっともっと聞きたいなっていう方はメッセージとともにね、プレゼント希望と書いていただけると当たる確率ちょっと高いですのでね、ぜひぜひ送っていただけたらなと思っております。さあラジオではね時間配分っていうのがあるんですけども、全くもって私には体内時計がありません。
なので今何分余りで何分ね、あの足りてるのかとかありますけども、今すごい手の毛の濃ゆい男性の手が見えたと思いますけど、皆さんびっくりしたと思いますけども、はい、本日はですね、ちょっとラジオのサポート的にですね、あの私のサポートでもよく参加してます、あの島太鼓を叩いたりドラムを叩いたりしていただいてます平純に参加してお。いただいてるんですけども、本日は顔出し NG ということで、ちょっと声だけね、笑い声などたまにちょっと聞こえるかと思いますけども、ぜひぜひあの一緒に参加していただきたいと思います。さあ、あの後ろの方ではね、番組の方あ後ろではあの小泉の歌もお届けしながら、あぜひぜひこの時間をね、一緒に過ごしていただけたらなと思っております。さあ、メッセージ、そしてユーストリーム、ツイッターの方もね、どんどん募集しておりますので、ぜひぜひ送っていただけたらなと思います。あ、早速来てます、ツイートさん、あツイートさんでツイートで来てますリュウクさん、天使だって、あ私天使ですかね、ありがとうございます。さあ、ではここで1曲、アルバムの中からねお届けしたいと思います。6月に発売になりました。さあ、ゆいさん、モーレ聴いてください。Oh, no.
でもどこで出るかだよね。 AKB ファンさんがまた君に恋してるのうちなぐちバージョン聞きたいって言うんだけど、あリクエストけど、うん、だけどジャスラックかかってるからいやできないよね。ラジオだけだったらいい。ネットにはかからない。ネットで見てるはずよね多分ね。うん、難しいね。曲選考だね。喋るタイミングを言ってもらっていいですか。5秒前です。幻想の花よ君そっちに染めて。夜の夜仕事や地も染めり。さあではここからは平梢のプロフィール紹介をしたいと思います。さあね先ほども言いましたけど初めての方がほとんどだと思いますので、ぜひね私のちょっとプロフィール紹介をしたいなと思うんですけども、その前にツイキャスでですねいろいろ来てますけども、ですね、AKB ファンさん、梢さんこんにちはということ来てます。こんにちは。先日ねちょっとメールもいただいたんですけども、はい、梢さん30分頑張ってやって、あ大阪ですかね、はい頑張ります。関西でしたね。そうですね、アッキーさんからも来てますね。ハロハロピーメールしたよって、あありがとうございます。ちょっと後で確認してみましょうね。さあではでは、それでは平梢のプロフィールですけども、今までですね音楽活動の話をちょっとしたいんですけども、今年で6月に入ってソロ活動10周年を迎えることができまして、で6月にはですね10周年のディナーショーと、あの先ほどサユイサモーレの CD の発売レコ発ライブをさせていただいたんですけども、私はですね小学校4年生ぐらいの時から沖縄の琉球舞踊が大好きでずっと踊ってたんですけども、高校の頃にですねちょうどねあのリンケンバンドとかディアマンテスとかすごくブームで、もう音楽が鳴るとそわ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 してね、もうその音楽をいつか私も歌えたらな、ああいったステージに立てたらなと思いながら夢見てたんですけども、ちょっと機会がありまして、この音楽のねレッスンをさせていただくことになり、これが20歳ぐらいまでですかね、レッスンをして、で初めてちょうど成人式を迎えた頃ぐらいにステージを立たせていただいたんですけども、まあ、初めてのステージはすごく緊張して、もう MC もできなくて曲紹介しかできなかったのはすごく鮮明に覚えてるんですけども、そういった活動得て、そしてソロになったのがもう10年前ではあるんですけども、その頃にはですねあの私も結婚もしまして子供もね男の子一人いるんですけども、まあ、家庭を持ちながらの、 あの音楽活動ってすごく不安ではあったんですけども、まあ、マイペースに私なりにちょっと歌のお仕事ができたらなと思って始めたんですけども、まあ、それがね意外とあの定着して、あの生活の中でもあの家族の理解を得ることができて、あの活動をしていくことができたんですけども、まあ、この、ね、10年というあっという間の本当10年ではあったんですけど、最初はねもうすごくあの県内のイベントに出させてもらうのもすごくお時間かかったんですけども、たくさんの人 の、 あのご協力のもと、あの今ねあのイベントに出たり県外でのイベントの出演ワンマンライブをさせていただいてるんですけども、あのそうですね一番私にあのすごくいいあの経験になったのが海外でのライブでしたね。あの中国に行ったりハワイに行ったりアメリカテキサスでの公演をさせていただくことがありまして、そこで沖縄の歌を歌うっていうのはすごく誇りに思いました。で沖縄 の、 あの2世3世の方があの海外にはたくさんいらっしゃいまして、そこであの沖縄の芸能があの代々と受け継がれてるのを見てすっごく感動しましたね。あの沖縄を離れてもあそこであの活動してる皆さんのパワーがねすごく
伝わってきて、もう沖縄のイベントをするのにすごく大変だっただろうけど、あの私たちはわざわざ沖縄から呼んでいただき、向こうで歌えたことがすごくあの私のいい経験となりました。だからもっともっとね、ちょっと沖縄の勉強を頑張らなくちゃいけないなと思っている今日この頃もうねなんですけども、まあ10年経て、じゃあ何がね今からしたいのかなとかいろんなこと考えてはいるんですけども、実はこの10年に素敵な出会いがあったんですね。今あの私また君に恋してるという内縄口バージョンをあの歌わさせていただいてるんですけども、実はあのこの作曲者の森正明さんと出会ったのがもう約15年とかそういった前なんですけども、それが私が歌い始めた頃だったんですけどもね。でその頃あの出会ったあの彼とまた10年そこそこ経って彼と会った時に、もういろいろあのなんていうのかな、あの実はこのまた君に恋してるを歌ってる、あ、作曲したのは森正明さんという方だったんですけども、その方とまた出会えて再会することができて今の音楽活動につながってるんですね。そろそろねお時間ですっていうねものをいただきました。はい、ということなので、またまた私のね曲を聴いていただきたいなと思ってるんですけども、アルバムの中から彼方へという素敵な曲お聴きください。皆さんちょっと曲をね聴いていただきながらではありますけども、メッセージそしてツイキャスもね来ておりますので、ちょっと読みたいと思います。さあではここでは、
ペンネームではないですね。これは先ほどお話ししました、マサキニーニー&ミキネーから届いております。初 DJ おめでとう。残念ながら今日は山武市でのコンサートで聞けないけど、千葉の空から応援してるよ。コツ頑張れって、ありがとうマサキニーニー。そう、山武市ではね、私もね6月にライブをさせていただきました。すごくロビーコンサート良かったです。千葉でお聞きの皆さん、ぜひ行ってみてください。そして AKB ファンさんからも来てますね、小杉さん、リスナーの皆さんこんにちは。松田和俊の島唄ラジオでメールしました AKB ファンです。覚えてますか？もちろんですよ。リクエスト、小杉さんのまた君に恋してるうちなぐちバージョンありますかね、お願いします。平小杉さんの丸ごと30分プレゼント希望と来ております。ありがとうございます。ちょっとね、今日はね30分番組でリクエストお届けできないんですけども、まあ当たるようにちょっと願っててください。そしてですね、アッキーさんから来てますね。はじめまして、ラジオネームアッキーと言います。小杉さんの歌、前からよくあっちこっちで聞いてます。本当嬉しい。ぜひよかったら CD のリスナープレゼント欲しいです。願っててくださいね、当たるかもよ。さあ、そしてまた来てますね。こちらはペンネーム、あ、平山ファミリーさんから来てます。小杉さん、ラジオ番組出演おめでとうございます。これからも応援してますということです。ありがとうございます、嬉しいですね、こちらはそして今、一マナですかね、一マナ、あ、すごい、岩井小杉さん、初パーソナリティおめでとうございます。今ユーストリームで番組聞いてます。記念すべき第1回目、残念ながら仕事で最後まで聞くことはできませんが、後ほどユーストリームの過去放送で見させていただきます。これを機にレギュラーパーソナリティデビューしてほしいですってよ。ぜひお願いします。 FM 小座さんなんて来てますよ、 FM 小座さん。それでは短い時間ですが楽しんでくださいねって、そして小杉さんの生歌、何か一節でも聞けたら嬉しいですとか言ってますけども、はい、時間ありますかね、大丈夫です、何がいいですかね。じゃあちょっとティンサグの花でも歌いましょうか。あ、来てる、ティンサグの花お願いしますっていう AKB ファンさんからも来てますので、ちょっと歌いますね。ティンサグの花や、ちみさちにさみて、親のよしことや、ちもにそみり、はい、すいません、アカペラでちょっとお届けしました。いや、緊張するね。さあ、お時間の方はまだまだ大丈夫ですかね。はい、 OK ということなんですけども、さあそろそろねエンディングの方へと近づいてるんですけども、すごくねあっという間の30分で、いざ始まると話し足りないですね。ちょっと癖になりそうって感じとかって。まあね、本当ね、いつかねあの番組がモテたらなとか、やってみたいなとか思ってはいたんですけども、本当ね、いざ始まるとあっという間の30分で、すごくドキドキしたんですけどもね。でも皆さんからのたくさんのメッセージ、そしてねユーストの方でもいただいたので、すごく今回ねスムーズに、お届けすることができましたけども、さあそろそろね当選者の皆さんをちょっとね発表したいなとは思うんですけども、さあどなたになりますかね。皆さんワクワクドキドキしながら待っていただけると嬉しいなと思うんですけどもね。はい、今ねあの平ズンさんがあのいろいろ選んでますのでね、はい、この CD はねまた後日私たちの事務所の方から発送させていただきたいなと思っておりますので、ちょっと後でねまた住所の連絡先の方をいただけたらなと思っております。さあそろそろお決まりですか。はい、決まったそうです。じゃあまずお一人目、一マナーさん CD 当たりましたよ、おめでとうございます。さあ、一マナーさんにはですね、さあゆいさんモーレの、アルバム6月に発売になりました CD をね、お届けしたいと思いますのでね、楽しみに待っててくださいね。後であの住所と連絡先を教えてください、お願いします。はい、そしてもう一枚はですね、はい、来ました AKB ファンさん、
また君に恋してるうちなぐちバージョン当たりましたよ。おめでとうございます。さあこれでまた君に恋してるお家でいっぱい聴けますので、ぜひ聴いて楽しんでいただけると思っております。さあ本当にね、今日は皆さんに助けられての初のラジオ出演だったんですけども、まあスムーズの方です。あ、まあ、丸ゴーサインいただきました。よかった。はい、もう本当ね、一時期はちょっとどうなるのかなとかって始まる前まですごくドキドキしてたんですけども、お届けできることができてすごく安心いたしました。はい、あ、来た来た来た、ツイートの方でも来ました。あ、アッキーさんから、わー素晴らしい貴重な歌、生歌声、あざまーすって聞けますね。ありがとうございます。はい、 AKB さんもね、ファン、あ、 AKB ファンさんもやったーと来てます。あ、喜んでいただけるとすごく嬉しいですね。はい、はい、じゃあもうこのね、あの音楽が鳴ったってことは本当にエンディングやってまいりましたね。はい、このね、サユサモーレの中から、こんなにも澄んだ空の下っていう曲なんですけども、私もすごく大好きな、一曲です。エンディングでね使わさせていただきましたけども、まだまだね、あの平小泉の情報知りたいっていう方、あのホームページがありますので、オフィシャルの方がありますので、平小泉でぜひ検索してください。またね、あのシルバーウィークの間にもイベントがいくつかありますので、ぜひ皆さんに来ていただけたら、あの嬉しいなと思います。またライブ会場でもね、皆さんとお会いできる日を楽しみにしておりますので、ぜひぜひ足を運んでいただけると嬉しいです。さあもう間もなく終わりとなりますけども、皆さんまたお会いする日を楽しみにしててください。さあ今日のお相手は平小泉がお届けしました。ありがとうございました。お付き合いありがとう。